はい、あゆめです。よろしくお願いいたします。それでは今回は達人戦準決勝、羽生九段対森内九段の一局のハイライトやらせていただきたいと思います。先手が羽生九段、後手が森内九段で相掛かりの進行となっていきました。そして9六歩に1四歩と羽生九段がつきまして、森内九段は3六歩とついていきました。このタイミングで羽生九段が8六歩同歩同飛車と飛車先を交換して、場合によっては3六の歩を狙っていく構想を見せますが、森内九段は5八玉と上がっていきます。ここで3六飛車はちょっと危ない手で、普通に8二歩と打ってくれれば8六飛車と戻ってやれそうなんですが、9七角と上がる手がありまして、これで5三角成を受けた時に8二歩とされると、例えば5二玉に8二歩とされると8六に飛車が戻れませんので、これは後手がまずいと、そういう進行でございます。ということで7四歩と羽生九段がつきまして、森内九段も2四歩同歩同飛車と飛車先を交換していきました。でここで羽生九段も7四の歩取り受けず、7三桂とどうぞ取りなさいという手を指していきます。定石化された進行ですが非常に怖いところですね。で森内九段も1回は3七桂と様子を見ていきますが、ここで羽生九段が棋戦を制して3六飛車と取っていきました。そして森内九段は7六歩と角道を開けていきます。羽生九段も、同飛車と取る手は手損がちょっと痛いということで、後手が2歩得にはなりますが手損がちょっと痛いということで、3四歩とついていきました。そしてここで8三歩と森内九段が垂れ歩を放っていきます。これ仮に同銀と取ってしまうと2二飛車成の方から行く手が好手で、同銀に5五角と、これで7三角成と2二角成を見せて先手が優勢という手順があります。ということで羽生九段は8一歩と受けます。そしてここで6六歩と森内九段角道を止めていきました。6六歩に対して羽生九段は2三歩と打ちまして、森内九段は2九飛車と再下段まで引いていきました。でここで6六角や6六飛車と歩を取る手も非常に有力なんですが、その変化は一気に最終盤に入ってしまうということで、羽生九段は一旦4二玉と自重しました。持ち時間がかなりある棋戦だったら、大長考の末にやるかもしれませんが、ちょっとリスクが高すぎるということですね。で森内九段は6七金と上がって6六角や6六飛車を消しつつ、場合によっては5六金から4六金と3六の飛車を狙っていく構想を見せていきました。これが絶品で、わずかにですが先手が指せる形勢になったようです。羽生九段はこのままだとちょっと飛車が危ないということで、6四歩とついていつでも6五歩を見せる展開になりました。ここで森内九段は4六歩と個性あふれる手を指していきました。同飛車なら5六金や4七銀などで飛車をいじめていこうということですね。羽生九段はこのタイミングで6五歩とついていきました。これ仮に同歩と取ると非常に危ないという展開になります。例えば同歩は8八角成同銀に4六飛車と暴れて6六歩と打つ手などもありまして、飛車を犠牲に猛攻をかけていくと、そういう展開になっていきそうです。また5五角は2二角と合わせまして、4六角と取ると8八角成、これはちょっと桂香を拾われたり6六歩を打たれてしまったりして、後手玉は隙がありませんので、これは後手が良しと、そういう展開になります。ということで森内九段はここで4七玉と上がっていきました。これで3六の飛車取りでございます。すごい手ですね。で羽生九段は3五飛車と飛車を交わしまして、森内九段はこの辺りで30秒将棋に入りました。ここで4五歩と突いていきます。これで次3六歩から飛車を詰ましてしまうという狙いでございます。羽生九段は一回6六歩と取り込みました。6六歩に同金か同角か難しいところですが、森内九段は同金と取っていきます。羽生九段はすかさず同角と切りまして、同角に3六金と打ちました。これで先手から3六歩と打つ手を消して、飛車を助ける手にもなっています。ここで5八玉などと引くと、3七金と桂を取られてしまいますので、森内九段は4八玉とまっすぐ引いて、3七の桂馬に紐をつける位置に引いていきました。4八玉に対して羽生九段は次の6六の角で1一の香取りになってますので、3三桂と跳ねてそれを防いでいきました。
これが次4号桂という攻めも見せつつ香取りを防ぐ味のいい一着でございます。ここで森内九段は3九飛車と3筋を受けつつ、駒柱を作っていったんですが、この手があまり良くなかったようで、羽生九段が2二銀と上がって次の4号桂を狙ったのが秀逸な構想で、一気に後手良しとなっていきました。それにしても駒柱っていうのは滅多に見られないので非常にこうレアな形ですね。ちなみに3九飛車のところでは、5六角と打って4五桂を防ぐ手や、あるいは5五角と打って攻め合いに行く手が有力だったようです。5五角もかなりリスクの高い手なので非常に指しづらいですが、これは次例えば後手が何もしないでいると5八金と上がりまして、4七銀と上がって3六の金を逆に奪い取りに行くと、そういった構想になります。6三金には4七銀という感じですね。でこれ5五角で強く受けるか、あるいは5六角と4五桂を受けるかというのが有力だったようです。実戦は3九飛車と回ったため2二銀と上がりまして、で次の4五桂が非常に受けづらくなりました。実戦は5八玉と森内九段が危険地帯から王様を脱出して、3九飛車と寄った顔を立てていくんですが、それでも4五桂と跳ねるのが非常に厳しく、同桂に同飛車で8五飛車と回る手と4六桂の王手銀取りが残って後手良しとなりました。本当に見事な構想ですね。で森内九段は両方受けることができませんので5六角と攻防に角を据えていきます。5六角に対して羽生九段は8五飛車と逃がして4六桂と8七飛車成を両狙いしていきました。そして以下森内九段は3七銀とぶつけていきます。これも3九飛車の顔を立ててというところですね。以下羽生九段は同金同飛車となった局面で5五銀と打っていきました。これが角の両取りで非常に厳しいです。5五銀と打たないと先手から4六桂から3四桂とか、あと3三歩同銀4五桂とか厳しい攻めがありましたので、5五銀が角取りに当てつつそうした攻めを防ぐ、攻防の一着となっておりました。ここでははっきり羽生九段が優勢に傾いています。以下同角同飛車となって森内九段は4六桂と3四桂を狙って動いていきました。ここで羽生九段が冷静に3三銀と上がったのが、これがまた素晴らしい着ですね。慌てて攻めると3四桂から逆転の可能性もありましたが、逆転を許さない手堅い指し回しでした。で森内九段は3五歩と食らいついていきます。同歩なら3四歩から一気に攻めていこうということですね。で羽生九段はここで受ける手もありましたが4五桂と見切りをつけて一気に勝負に行きます。これが好判断で羽生九段がさらに勝ちに近づいていく、そういった状況になりました。仮に3四歩なら、3七桂成と飛車を取って決着をつけに行こうということですね。で森内九段は一回7四角と出ていきました。これ例えば3七桂成だと4一金までの詰めろとなっています。7四角をどうやって受けるかというところだったんですが、羽生九段は手堅く6三歩と受けていきました。そしてここで森内九段は待望の3四歩の取り込みをしていきますが、ここでまた羽生九段が意表の手を放っていきました。この辺りからもう双方30秒将棋となっております。銀逃げるか飛車取るかという2択に思えましたが、羽生九段は3択目の2五角を決行しました。これがすごい手ですね。3四地点に利かせて攻防の角打ちになっております。例えばこれ3六銀とか合駒してくれれば戦力が落ちますので、3七桂ならずと取りまして、例えば2五銀なら4九桂成と一気に踏み込んでいこうと、こういう恐ろしい狙いを秘めた一着でした。3六に歩等にも3四に歩がいて打てないということですね。なので森内九段は6七玉とかわしましたが、3七桂成と羽生九段が猛然と踏み込んでいきます。以下3三歩成同金3四歩と森内九段攻めていきますが、このタイミングで羽生九段は6九飛車打ちとしていきました。以下6八銀打ちに4九飛車成となっていきます。もし2五に角がいなければ3三歩成から後手玉非常に危ない状況にもなっていたんですが、
まあ、角が効いているので3三歩成に同玉で、まあ、比較的安心な形になっていると。さらに先手玉次5八角成などから極めて危ない状況になっています。ということで森内九段ここから3四銀と打っていきました。で同角に同桂といやらしい攻防の角を消していきます。この3四同桂の形が後手にとって非常に嫌で、30秒将棋でしのぎきれるかどうかギリギリの戦いとなっていました。例えばここでうっかり6五銀などと打ちますと、まあ、2二角と打たれて3四玉に5五角成で、飛車を抜かれてしまいます。また、3四同桂に同玉と取ると1六角で、今度は王手竜取りがかかってしまうということで、本当ギリギリの局面でしたが、羽生九段はここで、少し指を震わせながら3五飛車と回っていきました。これが2二角などの狙いを消す攻守で、一気に、後手がさらにこう勝ちに近づいていくという状況になっていきます。そして森内九段はここから2二角と打ちまして、3四玉に2六金と飛車取りに打っていきますが、羽生九段は飛車取りを受けず8七金と冷静に、決めにかかりました。これまた落ち着いてますね。2六金にうっかり飛車を逃げたりすると、5六角と引いて3五金打ちの詰めろで大逆転となってしまうんですが、飛車を逃げない8七金が静着でございました。で森内九段はそれでも5六角と引いて王手をかけていきますが、羽生九段ここでまた冷静な4五銀という手で、がっちり逃げ切り体制に入りました。5六角が非常に怖い手で、2四玉とかだと、まあ、2五歩同飛車3四金で詰んでしまいますし、また4五桂合いとかだと4七歩と打たれて竜を遮断されて、後手玉を非常に危うい状況になってしまっていたという形でございました。まあ、ということで4五銀が唯一そのすっきり勝てる手順だったということですね。4五銀に実戦は森内九段3三金と打っていきましたが、5五角成としたらどうするのか、こちらも見ていきたいと思います。5五角成には5六銀とあっさり取るのが攻守で、同馬に4五角と合わせて、これで馬が動けば6七の王様取れますので、まあ、同馬などとするしかなく、同竜と手厚く引き付けておけば、まあ、先手玉が詰めろ、後手玉は安泰で後手の勝ちだったという形でございました。なので森内九段は30秒将棋の中とっさにそれを読み切って、3三金と打っていきますが、まあ、2四玉で後手の、勝ちがはっきりしてきました。そして以下森内九段は4五角と銀を取っていきますが、同飛車が冷静な攻守で、これで後手玉は詰まず先手玉に詰めろがかかっています。以下2五歩に同飛車としたところで森内九段無念の投了となりました。とりあえず以下は同金としても同玉で後手玉が全く詰まず先手玉は詰めろ、まあ、5八角からの詰めろがかかってしまっているという状況でございます。2五歩同飛車に、同金以外の手もちょっと詰みもありませんし、まあ、金取りも残ってしまっているということで、森内九段ここで潔く投了されたということですね。で最後の最後まで白熱の一手違いが続くギリギリの将棋でしたが、羽生九段がわずかに制してこれで決勝進出となりました。ちなみに、最後のところですね、2五歩打たずに単に3四銀だとどうするのかということもありますので、こちらも解説していきたいと思います。これに対しては、6五飛車と回りまして、これで詰んでます。6六歩には5八角と打ちまして、5六玉には4七竜ですね、これで綺麗に詰んでます。6六歩に5六玉も4七竜まで詰みという形で、もういずれにしても先手玉が詰めろ、後手玉が、詰まないので後手の勝ちというふうになっていたということですね。一局を通して森内九段が手厚い構想で序盤は若干リードしていたように見えましたが、羽生九段が中盤で抜け出すと、その後は正確な指し回しでリードを広げて快勝となりました。これで羽生九段は第1回達人戦見事に決勝進出。次の相手は加藤康光九段対丸山九段戦の勝者という形になります。まあ、どちらが来ても非常に面白い、羽生世代同士の決勝となりそうですね。ということでここまでご視聴いただきまして本当にありがとうございました。この動画がいいなと思ってくれた方は高評価、
チャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。